諸大橋から千曲川の上流を見たところです。この先が佐久市になります。緑が綺麗です。この丘の上が御牧ヶ原となります。諸大橋から千曲川の下流を見たところです。今日はちょっと水が濁っていますね。今見えている森の先に小諸城と懐古園があります。